麻紐ほどきましたので、これをほどいていくわけです。わしゃわしゃと。その一本一本をまたわしゃわしゃと分解していくわけですよ。この作業で一番大事なのはお酒と一緒にやるということでして、お酒飲みません？お酒を飲みながらそう、飲みながらするのがまたオンエア。大丈夫ですよ。この真ん中をちょっと開けて、つばめの巣のように間を開けていきます。なんか25分かかります。お気をつけて気をつけてね。これをだからいや、すごいびっくりした。スタートしてます。私もこのニットが燃えんじゃない。おー、着きました。やったね。おー、いやーすごい。早い。すごい。1分で着いた。やったぜ。だ。1分後。で、でででこれがですね、中が温まってないので、空気が逆流してるんですよ。で、このまんまだと、部屋の中が一酸化炭素中毒でみんなさよならしちゃうんで、中を温めます。おOK。さらにいただいてだね。あとは箸の木を貼って。ぐらいでしょう。すげ
余熱をしてる感じですね。いよいよできました。じゃおお、いや、すごいよ。いや、すごいよ。なんかすごくない？絶対美味しい。なんか。It's the same old story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones.